黒木小島の焚き火焼き物会始まります。何、小頭ちゃんが焼くの？焼くの？すごい。外で焼くの初めてだもんね。いや、本当に？はい、外で焼くの初めてです。あ、そうなんだ。それで泡立て器持ってくの忘れちゃいました。ああ、でも大丈夫ですよ。泡立て器いらないですよ。すごいダマになってるんですけど。大丈夫です、大丈夫です。粉っぽかったらごめんなさい。皆さんにも配りますんで。はい、じゃあちょっと後で楽しみにしてますので、お願いします。お願いします。これがあれか。例の。あ、そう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 。ちょっと前に座らせてもらっても。ちょっとお尻大きいと辛いよ。大丈夫、変わらないっすよ。いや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 。あ、尻でかいみたいな。かなり尻でかいような気がする。絶対アナブさんのでかいって、お尻は。そうだね。ちょっと張ってますわ、ここ。ワイヤーが。ブレーヒートの段階で垂らすじゃないですか。それに火つけるとだからほらあれでやるの、アルコールストーブの燃料で足りるな。まだ車にあんだよな、少しな。よいしょ。あれ、皆さんがいらっしゃっていただきました。ありがとうございます。よろしくお願いします。皆さんお疲れ様です。あの時のあれですね。時ですよね。はい。普段からだったらもう何もコメントしないでよ。私は分からない。これひろきさんが作ってくれた焼き芋。めっちゃ柔らかくなってる。それが動画だったんです。そうです。ソロキャンパーたるものみたいな。なるほど。ちょっと検索しなくて。あ、やべえこれ。あれ、ひろきさんの焼き芋めっちゃうまい。ひろきさんの焼き芋食べたの？あれ、もらってないですか？そういう日だよ今日ね。そう忘れてた。今日焼き芋会だよ、だって。ひろきさんいない。だってタッキーさんもらってたよ。タキさんもらってる。メルさんだけもらってる。しょうがないな。ちょっとあげるよ。もうないんですよ。まだ今焼いてるんで。本当ですか？めっちゃうまいよね。だって大丈夫。これ映さないから。熱いけど。ちょっと全部持って。これ全部じゃん。俺と半分。あ、半分か。これいいの。いいですか？ありがとうございます。今持ってくるね。食べられる？じゃあ今日はそういう日だからね。そうだよね。大丈夫だよ。じゃあパパに。今日の大本命、ひろきさんの焼き芋会の焼き芋ちょいと分けていただきました。穴見健さんからということで、いただきます。ありがとうございます。すみません。いただきます。お口に合うかどうかわかんないですけど。合います。めっちゃ柔らかい、うまい。美味しい美味しい美味しい。なんだろうこれ。焼き芋の美味しさと穴見健さんの味がする。美味しい。美味しい美味しい。タッキーさん。めっちゃうまい。美味しいですか？嬉しい見てる。いやすごい嬉しい。これうまいわ。ほんまうまい。僕もね、ちょっとね、今食べたいんですけど、その前にね、自分の欲望よりも食べていいちょっと今エンディング撮ってるから静かにして。撮ってなかった今。マジっすか。
始まり始めてる。早く登ろう。よいしょ。でもいいぐらい。一面雲海だ。すげえな。ただいまの時刻が6時50分、6時45分ぐらいに太陽があの山を登り、こんな風景を見せてくれてます。いやー、すごい感動ものですね。すごいな。